橋本のどかと木戸優奈の G アップスプラウト。この番組はチャンネル銀河 MTB 他の提供でお送りいたします。 G アップスプラウトはラジオは FM サルース FM 品川、テレビはイツコムチャンネル10で同時に生放送中です。皆さんこんばんは。スプラウトメンバーでお送りする G アップスプラウト、今夜はセントフォーススプラウトの橋本のどかと木戸優奈でお送りいたします。はい、優奈さん初共演です。よろしくお願いします。はい、では、はい、お互いの第一印象、うん、印象を言い合いましょう。とのどかちゃんは、はい、とインスタグラムでを見ていたんですけど、はいはい、おしゃれなところでご飯を食べてるイメージがあります、はい、あとカフェ巡りであったりお菓子作りが共通点だなと思いました。はい、うん、あ、嬉しい。ユナさんもお菓子作りとかされるんですか？うんうん、あ、そうなんですね。ありがとうございます。私はユナさんは、うん、なんだろう、すごくこう凛としてる、凛とされてるイメージがあってあの授業中とかも絶対居眠りしなさそう。したことないっていう。あ、したことないですか？やっぱり、うん、なんかそう、もうなんかピン背筋もピンとしてて、そう、ね、しっかりした印象があるよね。ありがとうございます。されてるイメージでした。ちゃんとね、番組の予習もね、はい、ちゃんとしてきてくれてるね、うん、すごい素晴らしいところありますからね。ところでなんですけど、うん、のどかちゃんから、うん、じゃーん、はい、お、何ですかそれは。いただいちゃいました。その美味しそうなお菓子は、これの紹介お願いします。はい、はいはい、今日あのチョコブラウニーを作ってきました。うん、はい、ね、前回出てくれた時もね、あのマカロンじゃないや、なんだっけ、フィナンシェだっけ、バナナパウンドケーキ、バナナパウンドケーキ、はい、全然違うと思ってバナナパウンドケーキ。そうなんですよ、今度はバナナパウンドケーキ、ブラウニー、今回は、はい、チョコブラウニーを作って。いいですね、はい、美味しそう。あのすごい、ぜひ、うん、いや、あのユナさん先月お誕生日で、はい、っていうこともあって、うん、嬉しいですね。ぜひお渡ししたかったので、い、はい、いいです、ありがとうございます。召し上がってください、はい、いただきます。いや、でもね、あれですよ橋本さん、実はね、はい、このスタジオには9月生まれがあと2人いますから、はい、私とパイソンと、はい、あと船越ディレクターも9月生まれですんで、うん、はい、はい、そうですよね。ぜひ後でプレゼントお待ちしております。お二人にももちろん、はい、あります。はい、食い地があっちゃってすいません、はい、ね、食欲の秋でございますからね。そうですね、はい、もうたくさん食べたくなっちゃうんで、はい、はい、ですね。ところでのどかちゃんは、うん、今年の7月から麻雀を始めたらしいですね。そうなんですよ、あの、うん、中高年の方々とこうグループで、うん、あの一緒にあの健康的に麻雀やってるんですけど、うん、よく言うね、健康麻雀とか言うね、はい、頭の体操とかそういうことだよね。そうなんですよ、はい、あの頭の体操になるかなって思って、うん、でそれで始めたんですけど、うん、あの本当に役とかなんかいろいろ覚えなきゃいけないことがたくさんあって、うん、はい、役とかね、あのいろいろあるんですよ。ニコニコに2つ2つ揃えると14杯って言った、一つの杯って言うんですよね。そうなんですよ、14杯ニコニコでやると、うん、ね、チートイツとかいろいろあるんですよ。マジやったことないですね。いや、でも頭の体操にいいですからね。すごい今ね、うん、M リーグとか言ってね、あの、はい、結構流行ってますから、はい、マージャンね、うんうんうん、いいかもしれないですね。そうですね、競技とかでありますからね、うんうん、いいでございますね。なので、あの、うん、早く初心者を卒業できるように頑張りたいなって思ってます、うん、ね、はい、点数の計算が難しいんだよ ね、 あれね、もう全然わかんないです。でも理系ですから、理系上ですからね。そうですね、はい、はい、ちょっと発揮できるように、はい、はい、頑張っていきたいと思います。はい、はい、あのユナさんは平日は宝くじの幸運の女神活動で全国へ行かれてるっていうことですけど、はい、はい、そうなんですよね、はい、毎日、まあ、昨日もなんですけど、うん、毎日休みなく、うん、もう活動してます。そうなんですね、非日常的な生活を毎日送らせていただいていたり、はい、うんうん、知事さんとか市長さんにお会いできたりとか、あ、そうだよね、テレビラジオ出演させていただいたり、わかるわかる、あの幸運の女神のインスタグラムね、うん、ありまして、そこによく載ってますよね、はい、写真とかね。そうですね、もう あれも本当にわずかな部分しか、うん、あ、そうなんだ、お見せしてなくて、私たち47都道府県回らせていただいてるので、
皆さんの地域にも絶対に女神は1日は行ってるんですけど、なかなか乗ってないのが、私も発信できないのがもったいないところではあるんですけど、木戸さんの写真がよく載ってるなと思って私見たんですけど、あの他の5人いますから、5人均等に5人いますんで、うん、載ってます。いろんなところに、まあ、インスタグラム載ってなくてもいろんなと各地にいるってことですね、はい、各地にいますね、今もすごいですね、はい、活動がね。そして休日どんな過ごされるか、はい、卒論に追われながら、うん、そして教習所デビューを果たしました。お教習所、はい、教習所ってあれですか、何の教習所ですか、ドローンですか。ちょっと変わってる。じゃなくて、もちろん車ですよね。車のね、ドローンの教習所ともありますからね、実際ね。そうなんですね。そうなんですよ。知らなかったです。でもそういう、どうですか？初めて。だ久保光雄さんがちなみに資格取りましたからね。あ、すごい。そうなんですね、はい、まあ、それはさておき、教習所どうですか、うん、車の運転ということで、うん、慣れましたか。大人には、ね、車の運転が得意な人がいますから、すごい、はい、教えてほしい。どうですか、はい、今仮免とかどうですか、うん、そういったところですか。まだそこまで行ってなくて、行ってない、うん、座学と、ね、あとはこう運転マシンみたいなの乗ったりとか、 あと実際に、うん、あの実技もやってます。実技も教習所内で、はい、なるほど、通いなので、うん、女神の活動をしながら、はい、休日のお休みの日には間見つけて、そうですよ、運転しに行ってる感じなので、ちょっと時間かかっちゃいそうなんですけど、確かに意外と平日混んでたりとか、土日とかね、ありますからね。あと遅くまでやってるっていうのはね、夜の運転もね、慣れといた方がいいんで、いや本当そうですよね。それと雨の日とか、うん、もう結構練習になるんで、意外と、はい、そういう時に逆に行った方がいいですよ。そうなんですね、そうなんですよね。またね、そう、実際に昼間しか教習所行ってなくて、はい、夜じゃあ初めて免許取って運転しようと思うとちょっと怖いですから、うん、あ、そうなんだ、うん、やっぱりあの教官の方が隣にいる時にやっておいた方がちょっとあの安心感もすごい。もう慣れてますね。いや全然まだまだですけど、でもね、楽しいと思うのでできるようになった、その車乗ったきっかけっていうのは、あの家族旅行に8月に行かれたってことですよね。はい、そうなんですよ。8月に家族3人で和歌山県に旅行しまして、うん、車で行きました。すごい、すごいですよ。運転したん、運転しました、初めて、すごい、はい、高速を運転して、うん、すごい本当に怖かったんですよ。なるほど。そうなんですよ。あのなんかトンネルとかが多くて、うん、山道とか運転したので、なんか平行感覚がなくなってきて、もうなんかこう左右にすごいこう揺れちゃって、事故ることなく、なんとか。そうですね。事故ってないと思いますけど、はい、ただあれですよね。やっぱあの高速道路とかのトンネルでカーブになってると怖いね。うん、初めて運転するときね、なんかあのゲームの中にいるみたいな感じになっちゃって、オレンジの色、まあ今はオレンジじゃないかもしれない、昔はオレンジでね、オレンジのこう曲がるところよとなんか、うん、オレンジの点線と真ん中の線しかないから、なんかゲームみたいな、映画の中にいるみたいな、みたいな、そうです、それを目印にもそこだけをそうやってたんで、なんかでも、まあ、ちょっと力はついたかなっていう気はしますね。はい、いやとてもいい、そういうことをねやったらいいですね。はい、はい、ゆなさん卒業旅行とか、うん、今旅行の話出ましたけど、旅行卒業旅行計画されてたりしますか。そうなんですよ、もうすぐパリとウィーンに行きます、うん、似合うね、あ、いいですね、パリとかね、あの音楽、うん、音楽もミュージカルも、はい、とっても大好きなので、うん、あとは美術館も合わせて行こうと思ってます、うん、そうですよ、ちゃんとね幸運の女神も、女神のねプロフィールもオペラ鑑賞って書いてありますからあの趣味がね、そうですね、オペラでしたっけ、あ、舞台鑑賞で、オペラが特技、あ、オペラが特技、ごめんなさい、混ざっちゃった、その後にあのおじいちゃんとのそば打ちっていうのも入ってますからアセントホース あのホームページも書いてみました、ね、あ、そうか、それもね気になるとこなんですけどもね、ギャップがすごいですね、ギャップがすごい素晴らしいです、ということでね、はい、橋本さん、はい、今夜の選曲テーマを教えてください。はい、今夜の選曲は快眠できる曲をテーマに私たちが選曲、マイプレゼンテーションはおすすめの秋の味覚、うん、さらにサイコロトークや G アップミュージックと盛りだくさんな内容です。今夜もイツコムスタジオタマプラーザからお届けします。それではオープニングナンバーバウンディで踊り子をお聞きください。
私橋本のどかが選曲しましたバウンディで踊り子でした。今夜も始まりました、 G アップスプラウト。毎週私たちスプラウトメンバーがアナウンサーとしてのスキルアップを目指して、さまざまなコーナーにチャレンジしていくバラエティあふれる番組です。ファッション、フード、朗読劇、カルチャーなどを紹介、週替わりのテーマに沿って私たちがプレゼンします。この番組はラジオは FM サルース、 FM 品川、テレビはイツコムチャンネル10で生放送、 YouTube ライブ、 JCBA インターネットサイマルラジオでもリアルタイムで配信中です。またスマホアプリの FM プラプラでもお聞きいただけます。 G アップスプラウトでは皆様からのメッセージをお待ちしております。 E メールは msg@gup.info msg@gup.info、 または X にポストされている G アップスプラウトの専用メッセージフォームからもお待ちしております。さらにリアルタイムでコメントしたい場合は YouTube ライブのコメント欄または X でハッシュタグ G アップスプラウトをつけてポストをお願いします。はい、ではここでリスナーの皆さんからたくさんのメッセージをいただいております。ありがとうございます。ありがとうございます。たくさんすぎてね、紹介しきれないぐらい来てましたんでね。あ、すごいですか。そうなんですね、ごめんなさい、紹介できなかったらごめんなさい、目を通しておりますので、はい、ありがとうございます。ありがとうございます、たくさん、はい、はい、では紹介します。ラジオネームかなたさん、ありがとうございま す。木戸さん、橋本さん、スタッフの皆さん、こんばんは。こんばんは。木戸さん、先日はお誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。さて、誕生日で質問ですが、子供の頃にもらって印象的だったプレゼントってありますか、とのことですが。そうですね、はい、ゆなさんは何かありますか。はい、私から、はい、私は幼稚園の年中さんの時に、うんうんうん、と両親からもらったシルバニアファミリーの明かりの灯る大きなお家、いいね、という、その当時ハマってたんですよ、シルバニアに。あ、そうなの。あ、でも流行ってましたよね。流行ってましたね。その動物の小さ な、うん、なんか人形みたいなので遊ぶのにハマってて、うん、そこで大きなお家を買ってもらって、いいじゃないですか、遊んでいた思い出があります。可愛 いですよね、あの、うん、シルバニアファミリーのみんな揃えてる、うん、揃えね。そうですね。のどかちゃんはどうですか。はい、そうですね、私は、私もう中、どんぐらいだろう、年中ぐらいの時に、うん、あのリカちゃん人形を、はい、あの両親からプレゼントでもらって、うん、似てますね、はい、あの私その時あのシルバニアファミリーもちょっと好きだったんですけど、うん、でもどっちかっていうとリカちゃん人形派で。そうなんですよ。でそれでそのリカちゃん の、 あのお家、うん、大きいお家、似てないですか。似てるね。そうですよね、なんか思い出に残るね。そうですね、なんか、そういう人、まあ、女子だから人形って多いですけど、あのシルバニアファミリー、はい、昔アニメやってたりとかするのって見たことないですよね。アニメもやってたんですよ、あの動物 の、あの女の子が、ウサギの女の子が主人公で、あったりとかしてね、あったんですけど、そうなんですね。いやでもあのシルバニアファミリーって面白いのが、うんうん、自分の持ってたものを次の娘さんに受け継ぐってこともあるんですって、うん、最近だと。私母からいただきました。本当に母からもらいました。え、そうなんだ。そういうのもあるから、うんうんうん、多分自分の今度ね、多分リカちゃん人形もそうだけど、うん、ハウスをあのそう、あの相続させる日が相続させる日が来ますから、人形だ、大事にまでも大事に持っといたら、はい、自分の娘ができたらあれですね、うん、でもし娘ができなかったら孫になるかもしれないですけど、うん、そういう風な方も多いらしいですんで、代々そうなんです。代々築何年だよみたいなね、築60年だよみたいなね、面白い、ボロボロになってきちゃったりして修理したとかね、あ、そう、楽しいですね。修理できるのか。いいですね、いいお誕生日プレゼント、いいですね、うんうん、お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあ続いていきましょうか、はい、ラジオネームみんな大好き 5S の松本ですさん、長いね、ありがとうございます。ありがとうございます。皆さんこんばんは。こんばんは。こんばんは。いつもはおっちょこちょいののどかが、うん、テレビやラジオだとまるで別人のようにしっかりしているので驚いています。でもみんな応援してるので、うん、今日も頑張ってね、後期も頑張ろうとのことです。素晴らしい、ありがとう。
わかります？お友達？お友達ですか？そうですね、多分友達ですね。後期もって言ってるから、ね、後期も頑張ろうって、はい、ラジオネームがちょっとこれ、うん、あの分かる人にしか分からない、分からない、そういうこと、はい、ちょっと名前だなって思いました今、ね、分かる、分かるんだ、分かるんだね、そうだね、はい、あのちょっと授業私分かんなかったね。いや分かんない、青学じゃない学生ですからね。光栄そうです、光栄ですよ、松本ですさん、ちょっと意味があるんですよ、ね、意味があったんですね、はい、いやありがとう、ありがとう、ありがとう、見てくれてるか、ありがとう、ね、ありがとうございます、本当に優しいですね、優しいね、うん、しいコメントしてくれるの優しい、ね、嬉しいですね、いつもおっちょこちょいって書かれてるのがちょっとあれですけど、いや、はい、まあね、人はいろんな見方しますから、ね、うん、それは大事ですよ、まあ、そうですね、うん、はい、頑張るので、はい、じゃあ次続いていきましょうか、はい、はい、続いてラジオネームカフェオレ大好きっ子さん、ありがとうございます。のどかさん、ゆなさん、スタッフの皆さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。のどかさん、初進行役頑張ってください。うん、ありがとうございます。うん、少しずつ秋らしくなってきましたね。一、うん、日の温度差がありますが、お二人はこの時期どんな服装をしていますか？お気に入りのファッションアイテムなどあれば教えてください。うん、なるほどね。はい、うん、ゆなさん、お気に入りのファッションアイテムありますか？そうですね、最近は、うん、ワンピースに上着を羽織って上着で調整することが多いんですけど、今日は初めてこのお洋服を、はい、ラメのニットが今流行りだと思うので、あ、分かります、今日初めて、モデル、今日初めて来ました。なるほど、今ね、あのいつこむチャレンジ YouTube も、ね、アップになってますから、ラメの、ね、ラメ感が出てないですから、ね、そうですね、キラキラ感伝わってないかな、キラキラ、ね、ギリギリでも、でもね、ラジオの方はね、うんうん、想像しててキラキラをね、うん、思う存分想像していければ、あとは私あれですね、うん、ファッションのどこかにリボンやフリルを入れるようにしてること多くて、うん、はい、今ちょっと見えないんですけど、イヤリングやリボンだったりとか、はい、どこかしらに入れるようにしてます、リボンが入ってるんですね、うん、可愛らしいよね、可愛い、いや、お似合いですね、リボン、女の子らしい服が本当に似合いだなって思って。どうですか、ね、はい、のどかちゃんは。私そうですね、うん、私も最近っていうか、うん、もう今日初めて長袖を着て、やっと、うん、はい、今まで半袖に上着羽織ってたんですけど、うん、そうですね、お気に入りっていうと、あのショート丈、この上着、おうおう、なるほど、ね、最近ね、はい、ちょっと短い丈のにハマってます、ね、短めな、そうなんですよ、今日もちょっと短いの着てきちゃったんで、うん、ちょっとあの危ない危ないかなって思ったんですけど、おやつをね、あの鬼に取られちゃうかもしれないからね、鬼に取られちゃう、おやつが出てると鬼が来て、そうです、ね、取られる可能性があるから気をつけてねっていうだけ俺は言いたいなと思って、お腹出して大丈夫、お腹出してない、へそ取られるよってそこが心配な、そこが心配、ね、そう、うん、そう、へそが心配なだけだからね、へそが心配、ちょっと守ります、うん、へそだけは、まあまあ、守らないとね、やっぱね、冷えちゃうかもしれない、ね、そうですね、これからの時期はちょっと、うん、難しいかなっていう感じもするので、はい、うん、ね、いきます、いいですね、はい、いい質問いただきました、うん、ありがとうございます、ファッションセンス分かったと思います、うん、はい、じゃあ次行きましょう、はい、ラジオネーム深夜のラーメン番長さん、はい、ありがとうございます。のどかさん、ゆなさん、スタッフの皆さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。今年も残り3ヶ月を切りました ね、うん、ね、最近ずっとやってみたかったギターを始めたんですけど、まだ全然弾けなくて、お二人も新しく始めたい趣味や最近始めたけど苦戦してることってありますか、とのことです。なるほどね、どうですか、のどかちゃんはどうですか、うん、そうですね、なんだろう、苦戦しているっていうのとちょっと違うかもしれないんですけど、うんうん、あのお酒飲めるようになって、おー、あの、おー、すごい、はい、今年の3月誕生日で20歳になったんで、うん、そうですね、3月、はい、それで、まあ、なんか梅酒とか、え、すごいちょっと飲んだんですけど、うん、どうでした、いや、ちょっとやっぱりあの結構酔っちゃって、ああ、そうなんだ、はい、あの、どうなんだろう、両親はそんなにお酒弱くないみたいなんですけど、なん、ね、はい、なんか私はもうちょっと飲むだけで結構顔赤くなっちゃって、うん、梅酒って結構度が高いですよ ね、 ね、 高いイメージがありますね、そうなんですよね、うん、知らなかったので、うん、あ、そうなんですあのいきなりかなって思って、分かる、あのお酒飲まない人は梅酒って弱い、うん、はい、ちょっとおじいちゃんが健康のために飲んでるからみたいな、そうなんですよ、イメージがあるからちょっと怖かったかな、そうそうそう、うん、そうなんですよ、なのでちょっと、まあ、あのまだ早かったのかなっていう、かわいい、ね、まあ、いろんなこと経験して、ね、これからいろいろ学ぶのがいいですからね、うん、そうですね、はい、はい、どうですか、木戸さんは、私は先ほどもあったんですけど、うん、車の運転に苦戦しているというのも、私自転車に乗ったことがなくて、そうなんですよ、一輪車か三輪車
で奇数のものにしか乗ったことがなくて、ちょっと自転車とかの四輪であるあの自動車に苦戦してます、うん、ああなるほど、すごいね、はい、そっか。でもあれですよね、なんか運転って、車の運転って自転車と似てるから言われますね。言われますよ、ね、教官の方に言われて、うん、乗ったことないのって言われてます。そう言われますよね。そう自転車乗っていると結構運転しやすいよみたいな言われたんですけど、私もあの乗れないんですね。一緒、はい、あの練習して、うん、あの、はい、頑張ったけど結局乗れないで終わっちゃったんで、うん、それでもやっぱり高速乗れるわけですし、そうです、ね、和歌山にも行けるということで、うんうんうん、はい、頑張りたいなと思いました。ユナさんならもっと遠くに行けると思う、遠くに行ける、いいね、北海道とかね、いいかもしれないですね。車で行くのもいい、楽しいですよ、うん、意外とね。そうですね、広いから、うん、北海道内を移動、車で、うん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 、楽しめそうですね、うんうん、はい、頑張ってください、ありがとうございます、はい、じゃあ最後ですか、はい、はい、最後のメッセージ、うん、ラジオネーム夜更かしうさぎさん、ありがとうございます。のどかさん、ゆなさん、スタッフの皆さん、こんばんは。こんばんは。のどかさん初進行役、ゆなさんお疲れ様です。大学生の秋といえばそろそろ学園祭の季節ですね、うん、お二人の学園祭のエピソードがあれば教えてください。なるほど、はい、学園祭のエピソード、そうですね、そろそろどうですか、うん、ゆなさん大学の学園祭とか、なんか学園祭エピソードあれしかないでしょう。大学の学園祭というでも、まあ、学校でもいいですよ、はいはい、そうですね、大学の学園祭と言ったら、そうですね、2年前のミス学習院コンテストなんですけど、そうですね、私は中高時代は文化祭責任者というものをずっとやっていたので、毎年楽しむよりは無事に成功することを考えてバタバタ走り回ってて、楽しむ以上に走り回ってたなっていう記憶があります。そうですよね、もう休む暇ないですよね。休む暇なく責任者をやってました、それね、あそこでもトラブル、ここでもトラブルみたいになると、うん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 、急いで行って対応しなくちゃいけないとかね、気をつけてました。運営側ってのはいろいろ大変ですから、いや本当にもうなんか駆け回ってるのをよく見るので、うん、はい、のどかちゃんはどうですか、はい、そうですね、私はなんだろう、大学の学園祭で言うと、うん、あの私青山学院大学の相模原キャンパスなんですけど、うんうん、あの相模原祭があって、うん、はい、あの去年初めて行ったんですけど、うんうん、はい、あのなんだろう、結構その地元感が強いというか、はい、なんか地元の方たちにが結構たくさん来てて、はい、あのなんかすごいこうわーってめちゃくちゃ盛り上がってるっていうよりは、なんて言うんでしょう、ちょっとこう なんて言うんだろうなんかこじんまりとしたって地元の祭り的な感じの、そうですね、いいね、はい、なのでそうですね、今年も行きたいなっていうふうにはちょっと思ってるんですけど、うん、いいですね、でもなんかどうしてもあの青山キャンパスの方が、うん、あの人もたくさん来てて、うん、やっぱりあの渋谷にありますし、うん、はい、盛り上がってるので、あの どっちも楽しんでほしいですねそうですね、どっちも楽しんで、うん、はい、たいなと思いますね。いいですね、まあ、2つ楽しめるといいですね、はい、うん、そうですね、すごいですよね、2つって、うん、羨ましいですけどもね、うん、はい、楽しみです。いや皆さんいいね、メッセージありがとうございます、うん、まあ、たくさん本当にいただいたんですけど、ごめんなさい、紹介できなくて、ありがとうございます、ありがとうございます、はい、たくさんのメッセージありがとうございました、はい、それでは早速早口言葉にチャレンジする G アップツイスター。今夜はリスナーさんの浅熊さんが作った早口言葉です。ひなさん、早口言葉は得意ですか、はい、最近一度も間違えてないので得意と言いたいんですけど、はい、難しいかもしれないですね、うん、どうですかね今日は、そうですね、今日成功させたいなって思いますねはい、はい、頑張りましょう、はい、頑張りましょう、はい、では今週の早口言葉をまずゆっくり読んでみます、うん、アビルカルビ、アブリカルビ。なるほどね。かける3回難しいですね。アビルカルビ、アビル、アビルほどカルビを食べるんですかね。アビルカルビ、アブリカルビ。アブリカルビ。あ、そういう意味が。どうですかね。もしかしたら。アブリ。なるほど。食べたいですね。そうですね。美味しそう。美味しそう。食べたいです。はい。ではじゃあまず私からいきますので、ゆなさん一緒にリズムに乗って頑張りましょう、はい、はい、それでは、はい、ミュージックスタート。ビルカルビ、アブリカルビ、アブリカルビ、アブリカルビ、
今日は成功させたいアビルカルビ成功させたいですよね、うん、またねこのタイミングも難しいですからこれねかける3回かける3回でもね焼肉好きだったらね橋本さん行くんじゃないですか。アビルカルビアブリカルビアビルカルビアブリカルビアビルカルビアブリカルビえすごいすごいあれできてましたかね。できてた。おやった。綺麗にやったね。よしじゃ続いてゆなさん頑張ってください。アビルカルビアブリカルビアビルカルビアブリカルビアビルカルビアブリカルビ。おお大成功。難しかったですね。難しかったですね。難しいよね。なんかアビルカルビって初めて聞きました。そうね、アブリカルビはなんか聞いたことあるんですけど、いや、はい、もう成功ということで2人とも良かったです。はい。はい、ではゆなさんここでリスナーの皆さんにお知らせがあるんですよね。はい。ここで皆さんにお知らせです。私たちに言ってほしい早口言葉を募集します。詳しくは G アップスプラウトの X をチェックしてくださいね。採用された方は今月出演者の写真が入った番組特製のジンをプレゼントします。ふるってご参加ください。はい、ではじゃあ今の早口言葉でウォーミングアップできたと思うので、うん、ここでマイプレゼンテーションに行きましょう。はい、はい、今夜のマイプレゼンテーションはおすすめの秋の味覚。10月に入りこれから少しずつ秋らしくなってきました、うん、食欲の秋ということで私たちがリスナーの皆さんへおすすめの秋の味覚をプレゼンします。はい、はい、いいですね。おすすめの秋の味覚ね、いろんなものがあるからね、うん、秋は美味しい季節ですからね。そうですね、もうなんかゆなさん気になりますね、おすすめの秋の味覚。はい、ではゆなさんプレゼンお願いします。はい、私木戸ゆながおすすめする秋の味覚はこちら、じゃん、さつまいもスイーツ。ほー、はい、さつまいも、まあ、秋といえば、はい、さつまいもお芋って思ったんですけど、うん、その、はい、焼き芋、うん、大学芋、うん、スイートポテト、うん、芋けんぴ、芋チップスなどたくさんのものにさつまいもって使われていて、うん、そしてさつまいもの私特に甘いものが大好きなので、うんうんうん、このスイーツ系を食べるようにしてます。そして、うん、昨日食べたのが、うん、ハーゲンダッツの彩り芋、うん、というものが期間限定で販売されておりまして、あるんですね。紅はるかの蜜芋と、うんうんうん、綾紫の紫芋の2種類のもう交差されてるような感じのアイスクリームになってるんですけど、どちらもなんか一緒に食べるのもよし、うんうんうん、そして別々で食べるのも美味しくて、うん、2つ楽しめるのでおすすめです。こう半分になってるんですか。いや、ちょっとぐねんって曲がっていて、はい、同時に食べるのも、はい、楽しめます。いいですね。なんか芋のスイーツ私も本当に大好きで、うんうん、この秋になるとたくさん食べるんですけど、うんうん、はい、なんかスイートポテトとか美味しいですね、はい、作ったりとかも。そうですね、お菓子作りが好きだから作ったり、はい、自分で作って自分で食べてます。僕芋で作ってほしいの、干し芋作ってほしいな。干し芋干し芋美味しいですよ ね、 美味しいよね。栄養もたっぷりで。確かにますしね。そうですよね、体にもいいし、うんうん、いいじゃあ続いていきましょうか、はい、続いてのどかちゃんのプレゼンをお願いします。はい、はい、私がおすすめする秋の味覚はこちら、やめられないクリパフェ沼。おお、はい、ということで美味しそうクリパフェ、うん、そうです、私のもう秋の味覚といえばクリパフェなんですけど、うんうんうん、毎年あの某ファミレスに行って、うん、クリパフェを頼んで、はい、食べてます。あのいい、はい、栗がふんだんに使われてて、あとモンブランとかほうじ茶、美味しい、はい、ペーストされた、はい、入ってたりとかして、はい、どれぐらいの大きさなんですか。
こう何十センチぐらいだろう。そうですね、30センチぐらい。おー、結構ボリュームありますね。はい、いつも家族でシェアして食べてたんですけど、うん、はい、最近は一人で、最近は一人で一人で食べたいなっていい、はい、思ってますね。いいですね。このパクリパフェってこだわりがあると思うんですけど、はい、どんなところにこだわりがあるんですか、うんうんうん、こう、ここがいいんだよねって。クリパフェの、確かにクリパフェの、そうですね、うん、なんか栗ってあの、うん、栗ご飯とか、うんうん、なんかそういうおかずにも使われるじゃないですか。使われますね、はい、確かに。なのでそのなんていうの、普通のフルーツのパフェとかと違って、うん、あんまり罪悪感がないというか、あご飯感覚で食べてる、はい、ご飯の一部にならないかなっていう願望と希望が、あのそう、そうですね、罪悪が少なくて済むと、はい、はいはい、あのそうなんじゃないかなって信じて、あのそうですね、食べてます。へー、はい、美味しそう。太らないかなっていう、なるほどね、はい、そこが魅力的です。お腹空いてきちゃいますね。そうですね、話してると食べたくなってきちゃったんで、うん、はい、このモンブランとか栗とかね、うんうんうん、言いますけど、なんかモンブラン発祥 の、うん、あのお店があったりとかね、モンブランって名前のケーキ屋さん、うん、あったりとかもしますけど、はい、うんうんうん、ね、やっぱ栗ってやっぱこうなんかスイーツのイメージがやっぱありますよね、うんうん、そうですね。あとは、うん、あの最近だとアンパンとかに栗 の、 あの入ってくる栗アンパンみたいなのもね、あったりとか、たい焼きに栗が入ったりとかもしますよ。意外とそうですよね、あ、見たことあります、期間限定で、期間限定でね、確かに、うん、どんなものがね、やっぱ秋ですから、そうですね、いろんなものがあっていいなと思いますね。他にもサンマとかもいろいろありますもんね、うん、ご飯系でも。やっぱ2人とも女子だなと思うのは、うん、スイーツっていう、はい、2人もね、スイーツってやっぱそう、さっき言ったね、サンマとかね、やっぱ食べ物美味しいものですよ。ナスとかね、あ、そうですよね、松茸とか、松茸、そうです、松茸も美味しいですよ、うんうん、美味しいですよ ね、 ね、キノコ類も美味しいですから、美味しいですよ ね、 ね、大好きです、大好きです、ね、私も、ね、もうお腹が空いてきちゃいますね、そんなこと話してたね、本当に帰ったら食べたいですね、はい、はい、ことで、うん、いいですかね、はい、では、うん、はい、ですよ、そういうということでね、はい、はい、ということで、そうそうね、締めたいと思います、はい、はい、というわけでおすすめの秋の味覚のプレゼンはいかがでしたか。リスナーの皆さんのおすすめしたい秋の味覚を YouTube のコメント欄や X でハッシュタグ G アップスプラートをつけて教えてもらえたら嬉しいです。それではコールドプレイでビバラビダをお聞きください。
お届けした曲はコールドプレイでビバラビダでした。サイコロトーク。才色兼備を目指す私たちアナウンサーにとって、この先紆余曲折予定調和だなんてことあるはずもないのです。そこでサイコロに運命を任せ、出たお題をテーマにトークしていきましょう。ではゆなさん、今夜のお題を紹介してください。はい。ここだけの話、ここばな、秋の思い出話、秋ばな、私の自慢話、自慢花、私意外と〇〇なんです、伊賀花、私のキャッチコピー、コピ花、そして当たりは、当たりは私たちのサイン入りツーショットチェキをリスナーさんにプレゼント。はい、それではゆなさん、サイコロをお願いします。はい、はい、行きます。何が出るかな。何が出ますかね。じゃじゃん、当たりだ。当たりが出ました。すごい、すごい、ツーショットチェキがプレゼント。いや、すごい、ね、あの X のポストで、そうですね、嬉しいですね。サイン入りですからね。サイン、さっき言ったんですけど、ゴールデンコンビって呼ばれてましたからね。ゴールデンコンビ姉妹みたいに書かれてましたね。さっき見てました。そうだね、いや、いいですね。じゃあね、当たりが出ましたんで、好きなお話していただいてよろしいですか。何の話しますか。何の話にしようか、今、結構迷ってるんですけど、はい、私意外と〇〇なんです、うん、を話したいと思います。イガバナ、イガバナ、うん、と、はい、私意外と大の甘党なんです、意外かは分からないんですけど、さっき甘いもの話してたね。まあでも甘党な感じしないよね、はい、うん、綺麗な感じから、うんうん、最近かなりハマってるものがありまして、はい、30センチくらいのお砂糖のついたチュロスを、ヌテラというチョコレートヘーゼルナッツのチョコクリームにつけて、ちょっと1日に3本ほど食べてしまうことにハマっていて、そしたら90センチ食べたってことだよ。あ、そうですね、チュロス90センチ食べちゃってる。そうだよ、すごいことだね。もうあのカロリー爆弾だなと思いつつ、甘党なので、その後ケーキやアイスも食べる時もあるんですけど、糖分型には気をつけたいと思いつつ、ついつい、これは秋だから食欲が増してるのかなと思って、そうだね、そうですね、ちょっと自分を甘やかしてる時もあります。確かにね。木戸さんって、なんていうの、可愛らしい、こうなんかあのサイズじゃないですか。あの意外とあの写真的に見ると背高く見られるタイプじゃないですか。はいはい、そうですね、顔がなんか背、ね、高そうな顔だから、意外とその差がギャップがあってね、そうですね、面白いなと思うんですけど、そこが意外なところでもあって、チュロス90センチ食べるっていうのは身長分ぐらいだよね。もうあと何本か食べると、あと2本追加したら身長になりそう、近いよね、150センチ分なっちゃうよね、多分ね。そっか、そうだからね、まあ、身長分食べなきゃいいんじゃない、うん、セーフですかね。そうそう、大丈夫。あのほら、なんかキティちゃんだけ、うんうん、あ、じゃあ、キティちゃんのね、ん、体重が リンゴ2個分っていうじゃん、 あれと同じように、チュロス5本分ギャンさん大事はチュロス5本分っていうことで、今後キャッチフレーズとして使って、はい、として使っていただければと思います。面白い、ありがとうございます。いいですね、キャッチフレーズまでいただいちゃいました。かわいい。でどうします、はい、続いていきますか。はい、はい、では続いて、のどかちゃんのサイコロをお願いします。はい、いきます。お願いします。はい、何が出るかな、なんだろう、これ楽しみでしょ、当たり出るかな。お、私のキャッチコピー、私のキャッチコピ ー、さっきのね、チュロス5個分が出ちゃいましたからね。今度チュロス何本分だろうなと今チロス何本分、そうですね、チロス10本分ぐらいか。はい、私のキャッチコピー、そうですね、はい、どうですか、なんだろう、私、うん、なんか何をしても、うん、あ、意外と〇〇なんだねみたいな感じで言われがちっていう、うん、はい、意外と〇〇なんだねと、はい、ちょっと聞きたい、そうなんですよね、なんか例えば、はい、あの車とか運転するの好きなんですけど、うん、なんかそれも、あ、車とか全然運転しなさそうに見えないのに、うん、運転するんだとか言われたり、はい、それは助手席で眠ってそうってこと、なんかあんまり、そ
もですね、なんかあのインスタに車運転して動画投稿したら、うん、すごいあの皆さんから、え、運転するんだっていう風に、あれフェラーリも乗せてた、あ、そうです、乗りましたみたいな、はい、それ多分ね、あの車のイメージと橋本さんのイメージがあの合わないからどうですかね、カフェのイメージは合いますね、カフェとか食べてるイメージがあるから、そうなんです、フェラーリみたいな、高級車が家来るとあれみたいなちょっとびっくりされちゃうんですかね、私もフェラーリ投稿を見てちょっと驚きました、うんうん、ギャップを感じました、ね、本当ですか、いいです、ね、そうなんですよ、だからなんで言われちゃうんだろうってずっと思ってたんですけどなんか言われないぐらいそういうかっこいい女性になりたいなって、うん、あ、そうだね、なんか車が似合うのってかわいい、かわいいイメージがね、うん、なんですかね、うん、なので、そうだね、可愛いイメージだから余計だと思うよね、はい、うん、あ、そっか、フェラーリって僕の、はい、あのこち亀ってね漫画知ってる、あの、はい、そう、中川のイメージしかないから、はい、フェラーリ乗ってる人って中川中川ってあの、はい、スラッとしたかっこいい御曹司みたいな、財閥の御曹司みたいな、あ、かっこいい、そうそう、だからフェラーリって人で財閥の御曹司なのかなって思っちゃうから、御曹司じゃないじゃんそもそも急にね、急に投稿したらびっくりした、確かに中川かなみたいな、誰のなんだっていう風に、そう、すごい反響がありましたね、 いや、はい、いいですね、素敵なね、ギャップがありますね、でもそういうギャップもちょっと入れておいた方がいいよ、写真にやっぱインスタグラムで見てみたい、これからも意外だね、じゃあもうこれからどんなギャップが ね、お菓子作りって言って今度お寿司握ったりとかしたら、いいですね、寿司ギャップに魚さばいてとか酢飯をね切ってたりとかね、はい、農家とかに行ってほしいですね、あ、農家もいいね、うん、いいね、うん、確かにちょっといろいろちょっと皆さんが想像できないようなことやってみようかなって思います、はい、では、うん、そうね、はい、サイコロトークね、面白かったですね、サイコロトーク、はい、楽しかったですね、はい、はい、はい、うん、リスナーの皆さんに私たちの新たな一面を知っていただけたら嬉しいです、ではゆなさん曲紹介をお願いします、はい、あいみょんで裸の心をお聞きください、私木戸優奈が選曲しました、あいみょんで裸の心でした。Gアップミュージック、
アナウンサーのスキルアップのため、さまざまな知識を広げましょう。そこで今夜は橋本さん、木戸さんへ早押し三択クイズを一問出題いたします。正解できなかった方には罰ゲームとしてリスナーの皆さんへモノマネを披露していただきますよ。それでは橋本さん、木戸さん、準備はよろしいでしょうか。はい、はい、はい。もうね、これはね、絶対正解しなくちゃいけないですから、はい、モノマネを披露してしまうとね、皆さんね、罰ゲーム待っておりますのでですね、頑張らないと。はい、いきます。頑張ります。はい、ではいきますね。本日10月5日はノアは実は62年前にビートルズのシングル Love Me Do が発売された日なんですね。2人は今このかかってる曲ご存知ですか？ Love Me Do、 ビートルズのデビューシングルだったんですよね。なんとなく聞いたことあるかな、あるかなって感じです、はい、この今歌流れましたけどもね、この感じで流れてるって曲で有名な曲でございますが、はいはい、そこでクイズでございます。はいはい、ビートルズのファーストシングル Love Me Do、 全英シングルチャート最高位は何位だったでしょうか。今から3つ順位を言いますので、はい、正しいものを当ててください。順位、はい、62年前の全英チャートですね。イギリスのバンドですから、はいはいはい、まずいきますよ、はい、順位いきます。1位2位17位1位2位17位この3つのうちから選んでください。はい、もう押さないと、押してください。早くこれは早かったですね。はい、木戸さんお願いいたします。2位ファイナルアンサー、はい、ファイナルアンサー違います。あと1位と17位が残ってますよ。どうしよう。はい、はい、行きましょう。はい、何ですか。じゃあ17位。17位、はい、ファイナルアンサー。あ、どうしよう、やっぱり1位で。1位。はい、あー、いいよ。正解やったーじゃないですよね。正解は3位の17位でございました。 あえてのね、17位だったんですね、はい、そうなんですね。1位に17位、はい、意外ですよね。ビートルズといえば人気がありそうな感じなんですけども、全英シングルチャートは最高位が17位だったそうです。はい、でまた、これ、60年代でこの販売ですけども、また80年代に販売をシングルを発売した時にはちゃんと1位に輝いてるということが再販されて、我々が1位だったということでございます。最初は17位からのスタート、ね、そうだったんですね、はい、というわけで正解者はいません。というわけで、はい、お二人にまずモノマネをしていただくんですが、はい、はい、まずはじゃあどうしようかな。今日は木戸さんから行こうかな。はい、ゆなさんから、はい、木戸さんでは何のモノマネを披露していただけますか。と今日は最近ポケモンが続いていたので、はい、とタラちゃんを、タラちゃん、サザエさんのタラちゃんですね、はい、サザエさんのタラちゃんをモノマネしたいと思います。はい、はい、それでは、うん、いっぱい画面を正面向いてお願いいたしますよ。それでは木戸ゆなさんでサザエさんのタラちゃんのモノマネどうぞ。帽子をかぶらないと僕のおじいちゃんみたいな頭になっちゃうですよ。そんなセリフ言ってたの。言ってました、ね、探しました。探したんだ。もう毎回モノマネやってるんですよ。なかなか私、なかなかいい。今拍手して待ってますよ今。もう恥ずかしい。すごい。じゃあ次もね、橋本さんもモノマネということでね、はい、目の前の体の皆さんに披露していきましょう。橋本さん、はい、何のモノマネしていきますか。はい、私はマイケル・ジャクソンのスムースクリミナルで、うん、空耳アワーってご存知ですか、うん、はい、昔ね、はい、空耳アワーのバージョンのスムースクリミナル、はい、やる気満々、やる気満々、用意してます、用意してます、これからね、いますんで。じゃあ、それでいきますよ、はい、タモリクラブの空耳アワーの、マイケル・ジャクソンのクリームスクリミナル、スムースクリミナル、スムースクリミナルをモノマネをどうぞ、はい、テテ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 どうですか、マイケルマニア の、はい、船越ディレクターに感想聞きたいですね。聞きたいですね。どうだったかっていうのはね。どうだったんだろう。どうでした私の。ブラボー。わー。
さすが。もう マイケルの第一人者ですから。日本で一番マイケル・ジャクソンに近い男って言ってますから。イニシャル MJ にしたいって言ってましたね、はい、MJ 船越さんなのそう、船越さん M じゃないっていう、ね、MJ って呼んであげてください本当に。あ、わかりました、はい、MJ、はい、ありがとうございます。三浦ジョンになっちゃいますけどね、たまにね、はい、MJ だと。というわけでね、橋本さん、木戸さんね、これで音楽について深く知識理解できましたね。はい、はい、それでは次回の G アップミュージックもお楽しみに。ゆなさん、今日の放送いかがでしたか？そうですね、はい、一緒にモノマネもできたり、うんうんうん、そしてフリートークも楽しめたかなと思ってます。本当ですよ、どうですかこのね、初進行役でした、うん、あ、そうなんです、ね、進行初めて務めさせていただいて、ね、木戸さんはね、いろいろサポートしていただいてます、うんうん、今新しい方のね、うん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 、サポートやっても、木戸さんじゃ1回しかやってないんだよね。そうですね、進行役でも落ち着いた、いつもね5回こちらに立ってますですよね。どうでした、はい、橋本さんのパイセンから見て、4年生ですから3年生の橋本さんもうリアルな、野中ちゃん、はい、しっかりしていて安心して、うん、見ていられましたし、はい、いいですよね、モノマネやりたいって言ってたんですよ最初から、ね、なので私がクイズ成功しないといけないなと思ってたんですけど、はい、やっぱりユナさんはやる運命なんです。一緒にやることになって楽しかったですね。でもね、僕今驚愕して驚いてることは、うんうんうん、さっき、もう一回パンと茶の日直みたいな宿直、うん、これ見せてほしいんだけど、はい、これね今印刷だと思ったんだけど手書きなんだよね。すごい綺麗な手書きなんだこの今。そうですね、はい、こんなに綺麗な文字書けるの。もうなんか、まあ、印刷したような文字だよね、うん、なんかちょっと、うん、どうやって書いたの。綺麗に下書きして、うん、書いたんだ、はい、それで、素晴らしいですね、はい、なぞって書きました。もうね、綺麗な字も見えたということで、はい、ゆなさん、そろそろお別れの時間ですね。はい、皆さん、この番組には公式 X があります。私たちもポストしています。ぜひフォローしてくださいね。アカウントはアットマーク G アップスプラウト、アットマーク G アップスプラウト。また YouTube ではこの番組の動画がアーカイブされています。 YouTube で G アップスプラウトを検索してくださいね。はい、ここで G アップスプラウトからお知らせです。私たちと一緒にコラボレーションや番組を盛り上げてくれる企業やお店を募集しています。詳しくはメールアドレス fm841@fm-sarus.jp fm841@fm-sarus.jp 皆様からのご応募お待ちしております。はい、お待ちしておりますよ、はい、まだねこの後もおまけコーナーがございますので、うん、YouTube ライブだけでですね、はい、お聞きします。その以外でですね、お聞きの方、見れてる方はですね、ちょっとだけ YouTube ライブにもちょっと見ていただけて嬉しいなと思ってますので、よろしくお願いいたします。はい、はい、では今夜のお相手は橋本のどかと木戸ゆなでお送りしました。それでは皆さん、さようなら。この番組はチャンネル銀河 MTB 他の提供でお送りいたしました。改めまして皆さん、こんばんは。橋本のどかと木戸ゆなです。はい、おまけコーナーが始まりました。 はい、おまけコーナーね、おまけコーナー、はい、全く台本がないですからね、うん、このコーナーね。そうですね、そうなんですよね、本当にフリーで、はい、ね、うん、ちょっとね、先に話し進めちゃったけど、うんうん、あれですね、橋本さんはなんかキャンプデビューあ、したんですよね。はい、そうですね、うん、キャンプデビューしようとして結局できなかったんですけど、うん、できなかったのか、はい、できなかったんですけど、うん、ちょっとうちで、うん、キャンプ飯を作って、うん、はい、見ようと思って、たこ焼き器を、うん、たこ焼きを焼くんじゃなくて、うん、ちょっとアレンジレシピを、あ、楽しそう、はい、やって、なんか餃子の皮をこう敷いて、
具材入れて焼いてっていうことをそんなことその、はい、したんですけど、はい、ちょっとキャンプデビューしたいなと思ってやったんですけど、うん、もうなんか部屋の中冷房効いてて涼しいし、うん、虫も来ないし快適快適だなって、結局家の中でやるのがいいなっていう結論に至って。なるほど、じゃあ部屋の中でテント張って過ごすのがいいんじゃないですか。一番楽しそう。なるほど、そうですね、意味あるのか分かんないですけど、そうなんですよ。いいです、じゃあいつかキャンプデビューしたいなと夢を見てることですね。そうですね、車運転してキャンプ行って、ね、確かに、はい、キャンピングカーが意外とこうそのキャンプブームで、うん、結構ね購入される方多いらしいですよ。そうなんですね。そうなんです、確かに流行ってますもんね。そうだから、そうすると、うん、テント張らなくてもキャンピングカーなんか寝れるじゃないですか、うんうん、ね、あだからそっか、そう、なるほど、車買うならキャンピングカーにした方がいいですよ。キャンプのために毎日楽しめます。ね、そうですね、寝れますもんね。ね、いいですね。うん、ですね、木戸、うんね、さんはですね、うん、さっき、ね、幸運の女神全国行ってるって形ですけど、うん、どうですかこのご当地グルメとか、なんかここ行ってなんか美味しかったなってあります？うん、気になります。具体的な県名は、うん、言ってはいけない決まりなので、あ、じゃあじゃあ言えないんですけど、うん、どんなもの食べたか、ね、最近そうですね、はい、ハロウィンジャンボ中なんですけど、うん、今は海鮮をいただくことが多くて、またね、そう、冷たい海でしまったね、はい、海鮮の美味しい地域に行くことが多かったので、握り寿司も食べましたし、海鮮丼も食べましたし、マス寿司も食べましたし、いいね、ちょっと分かっちゃったんですけど今のは。いやでもいいよ、美味しいよね、どれも美味しくて本当に充実してましたね、食べ物。絶対に僕ね、ご当地グルメでね、もし北海道に行ったらね、なんだっけ、ハッピーハロウィンかなんかね、ハンバーガーがあるんですよ、ご当地の。え、知らない。函館のところに、あるんです、ご当地バーガーが、ハッピーハロウィン、ハッピーハロウィンだったかな、もう食べたんですよ、そこで。美味しいんですよ。え、ハンバーガーが有名なんですか。ハンバーガーが有名なんですけど、あれなんです、なぜかチキンの揚げた唐揚げの、揚げた唐揚げが人気なんですよ、うん、ラッキーピエロ、ラッキーピエロラッキーピエロのこれが美味しいんですよ。チャイニーズチキンバーガーっていうのが有名、函館にあるんですか。函館のね、もうどこにでも、どこにでもっていうか函館だったらどこにでもありますね。そうなんですね、ネットで検索してもすぐ分かります。本当に色々食べてみたいですね、うん、気になる。いやあれは、ね、美味しいんでね、一回ね、もし北海道で他のものも美味しいですよ、はい、カレーだったら色々美味しいんですけど、でもね、やっぱりまずはね、はい、このラッキーピエロで、うんうんうん、チャイニーズ チキンバーガー、うん、これをね、うん、ぜひ食べてもらいたいなと、うん、なんかもしね、美味しそう、いけるんだったらというところですね。そうですね、はい、ね、そんな話をしてたらもう、あっという間にお時間になっちゃいました、ね、本当ですね。で初進行の感想だけ、じゃあちょっと橋本さんお願いします。はい、そうですね、うん、いやもうすごく緊張してたんですけど、ゆな、うん、さんと一緒にできて心強くて、すごく、ありがとうございます、はい、楽しくできました。ありがとうございます、本当にサポートしてくださって、はい、そうですね、そしたらまた YouTube ライブから、またね、はい、こちらね、FM サルスのに戻していただいてこちらね、次の番組聞いていただければと思います、はい、そうですね、はいはい、次もお楽しみにということで、はい、はい、それでは皆さん、お別れの時間です。皆さん、さようなら。